みんな、不思議な電子レンジだよ。アンパンマンのお顔、それとビッグマック。アンパンマンのお顔をビッグマックにつけちゃった。電子レンジに入れちゃうよ。スイッチオン。さあ、何ができるかな？できた。うわー、大きなアンパンマンのハンバーガーができたよ。美味しそうだね。うわー、僕のハンバーガーだ。いただきます。とっても美味しい。ごちそうさま。バイキンマンのお顔、それとチーズバーガー。バイキンマンのお顔をチーズバーガーにつけちゃった。電子レンジに入れちゃうよ。スイッチオン。さあ、何ができるかな？できた。バイキンマンのチーズバーガーができたよ。美味しそうだね。わあ、俺様のチーズバーガーだ。美味しそう。いただきます。美味しい。ごちそうさま。バイバイキン。次はドキンちゃんのお顔、それとフィッシュバーガー。ドキンちゃんのお顔をフィッシュバーガーにつけちゃった。電子レンジに入れるよ。スイッチオン。さあ、何ができるかな？できた。ドキンちゃんのフィッシュバーガーができたよ。美味しそうだね。キャー、あたしのフィッシュバーガーいただきます。美味しい。ごちそうさま。バイバイキン。次はハンバーガーキット、それとエッグマックマフィン。ハンバーガーキットをエッグマックマフィンにつけちゃった。さあ、何ができるかな？スイッチオン。何ができるかな？できた。ハンバーガーキットの大きなハンバーガーが出てきたよ。ハンバーガーキットのハンバーガー、俺様が食べちゃおう。いただきます。おいしい。ありがとう。ごちそうさま。バイバイキン。わあ、いきなりのアンパンチだ。でもバイキンマン、平気みたいだね。バイキンマン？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 大きなお顔のバイキンマン。こっちは普通のお顔のバイキンマン。こっちは大きなお顔のバイキンマン。わあ、これ取れるんだ。戻ってきたよ。あれ？中に何かが入ってるね。わあ、なにこれ、かわいいバイキンマンが入ってた。わあ、バイキンマン邪魔だよ。見えた。わあ、くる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 してる。わ、一回転した。終わっちゃった。かわいいバイキンマンだな、これ。いっちゃった。あれ？このお顔にもなんか入ってるよ。何が出てくるかな？あれ、お顔と体が離れちゃってるバイキンマンだ。あれ、なんか絵が描いてあるよ。レッツミュージック？くっつくと絵が変わるんだ。あれ？また何か入ってる。何が出てくるかな？光るバイキンマンだ。赤く光ってる。いっちゃった。なんだか今日はバイキンマンのお顔からいろんなおもちゃが出てきたね。わあ、バイキンマン倒れた。普通のバイキンマンに戻ったね。アンパンマンが喋った。普通のバイキンマンに戻ったらアンパンチが効いたみたいだ。バイバイだって。
今日も動画一緒に見てくれてありがとう。何やってるの？バイキンマンの逆さのお顔だけど、でも普通のお顔みたいだね。次の動画も一緒に見ようね。白いマークを触ってみてね。次の動画が見られるよ。